皆さんこんにちは。仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログは、死んだ母が生き返ったというテーマでお届けいたします。事実は小説よりきなりという言葉がありますとは言うものの、小説より面白いような事実になかなか遭遇することはありません。先日、まさに事実は小説よりきなりという体験をしました。それは朝4時過ぎのことでした。自宅の固定電話の呼び出し音が鳴っていました。朝4時ということもあり、気づくのが遅すぎたために呼び出し音は止まってしまいました。それから30分から40分後に私は目覚めました。時計の針は5時ちょっと前でした。この日は朝8時からコンサルティングがあり、いつもより1時間ほど早く起きました。顔を洗ってスマホを見ると着信履歴が、お休みモードにしていたので着信音が鳴らず全く気がつきませんでした。着信のあった時刻を見ると固定電話がかかってきた時間帯でした。そして電話をかけてきた相手は私の母がお世話になっている介護施設からでした。こんなに朝早くなんだろうと思いましたが、嫌な予感がしました。母は95歳。地方が進んで私が面会に行っても私が誰なのかわからないことが多いのですが、意識はしっかりしているし、車椅子ではありますが体も健康です。嫌な予感というのは、94歳という年齢を考えればいつ亡くなってもおかしくはありません。もしやと思いました。私は慌てて施設に電話をかけて、そちらでお世話になっている長谷川の家のものですが、3、40分前に電話をいただいたのですが、と。今日の本物の商売を目指すポイントです。電話に出た男性職員が、長谷川さんが亡くなられましたというではありませんか。私は頭の中が真っ白になりましたが、これからそちらに向かいますと伝えて電話を切りました。家族にそのことを伝えて出かける準備を始めました。娘が母の入所施設の近くに住んでいるので、とにかく一刻も早く行ってくれと頼みました。私は今日の仕事のキャンセルと、これから一週間の予定をリスケしなければいけません。またお寺に連絡したり、葬儀場の予約、さらには親戚にも伝えなくてはいけません。そんなことを考えながら、まだ朝の5時なので行動には移せない状況でした。人の死は突然やってくるので、どうにもこうにも頭が混乱してしまいます。それでも父が亡くなった時に葬儀を1回経験しているので、手順はなんとなく覚えていました。さて、そうこうしているうちに5時半になり、娘から電話がかかってきました。娘は母の介護施設に行ったようです。ですが、なんと母は生きていたのです。まさに事実は小説よりきなりです。一瞬生き返ったのかと思いましたが、事実は人違いだったのです。この施設にはもう一人長谷川さんという女性がいて、亡くなったのはこの女性です。そしてなぜか私に電話がかかってきたというわけです。こんなことがあってもいいのでしょうか。本来このようなことがあってはいけません。母は生きていたとはいえ、亡くなったと言われた家族の身にもなってほしいものです。間違いが起こった原因は伏せておきますが、このような重大ミスが起こるということは、あの有名なヒヤリハットの法則が当てはまるのではないかと感じました。ヒヤリハットの法則とは、正式にはハインリッヒの法則と呼ばれ、1件の重大事故の背景には29件の軽い事故や災害が起きており、さらに事故には至らなかったものの、一歩間違えば大惨事になっていたヒヤリハットする事件が300件潜んでいるという法則性を示したものです。ですから一件のミスかもしれませんが、その背景には小さなミスが点在しているということです。その小さなミスをほったらかしにしておくと重大なミスにつながるということです。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。
仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之でした。